中村板金です。今日はですね、このボクシーなんですけど、エンジンからイオンがするってことで、入庫がありました。ちょっと今からエンジンをかけて音を確かめたいと思います。音がすごい音がしてますね。ちょっと音の原因を見ていきます。はい、この聴診器をですね、この聴診器でちょっと音を、どこから落としてるか聞いていきます。このボルタメーターは音がしてるみたいですね。ボルタメーターを鳴らしていきます。ベルトの巻き方をちょっとメモしておきます。ベルトの巻き方をちょっとメモしておきます。ベルトの巻き方をちょっとメモしておきます。
よいしょ。取れました。なんか聞こえますかね。なんか音がしますね。じゃあこれをリビルト品に交換します。はい、オルタネーターの方を交換しました。音も止まったみたいですね。ちょっとアクセル吹かしてみます。音も大丈夫みたいですね。はい、これで納車していきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。